カードラボサテライトショップチャンネル、はい、どうもマコです。はい、今回は一人なんですけれども、何をしていいかと言いますと、本日よりですね、新リミットレギュレーションが更新されたということで、当チャンネルの大人気企画注目デッキを紹介をしていきたいと思います。まあ、今まではね、最強デッキランキングということで紹介していたんですけれども、今回は当店で考えたこれから流行りそうなデッキを3つ紹介していきたいと思います。それでは早速行ってみましょう。では最初に紹介するデッキは恐竜族プラスドラグマデッキです。恐竜族はストラクチャーデッキある恐獣の鼓動で一気に強化され、破壊され墓地へ送られた場合に発動する効果を持つカードがあることから、過去には神竜と組み合わせたりして大会で活躍していましたね。今回はその恐竜族に4月に登場したドラグマが組み合わさったデッキとなっています。現在ではキーカードの玉食いオビラフターが制限カードになってしまっているのですが、今回のリミットレギュレーション変更でオビラフターを手札に加えることのできる化石調査が3枚使えるようになったということで、注目している人も多いのではないでしょうか。ですが、それだけではありません。過去に恐竜族が活躍していた時とは違い、今では強力な新規カードも獲得しているんです。エターニティコードで収録された主玉獣アルゴザウルスは、自分のカードを破壊しつつ進化薬カードを手札に加える効果を持ちます。普通に使っても簡単にアルティメットコンダクターティラノの特殊召喚までつながるカードですが、ベビケラサウルスやクチラノドン等の破壊され墓地を送られた場合に発動する効果を持つカードと組み合わせると、さらにパワフルなカードになります。また様々なデッキで活躍中の金マンで謙虚なツボはこのデッキでも大活躍。エクストラデッキを使用する機会が少なく、特定のカード玉食いオビラプター等で1枚から動き出すことのできるこのデッキとは特に相性バッチリです。またこの恐竜族デッキでは伝帝の使徒やドラグマの聖女エクレシア等のデメリットが気になることはほとんどないため、今回組み合わされています。追加の戦力や妨害として申し分ないですね。自分のカードを自分で破壊しながら戦う面白い動きをするので、気になった方はぜひ使ってみてください。次に紹介するデッキはサイバースープです。ストラクチャーデッキマスターリンクによる強化が印象的でしたが、その後も強化され続けている人気デッキです。キーカードは何といってもサイバネットコーデックです。コードトーカーモンスターをリンク召喚するたびにモンスターをデッキから手札に加えることのできるこのカードを使い、連続でリンク召喚をしていきましょう。マイクロコーダーで手札に加えることもでき、そのマイクロコーダーへはアクセスする方法は豊富ですので、しっかり使っていきましょう。ライブツインモンスターも便利なカードです。他にモンスターがいない状況で召喚特殊召喚に成功すれば、リンク2のリンク召喚ができてしまいます。スプラッシュメージをリンク召喚すればさらなるリンク召喚につながりますね。今回の注目ポイントは何といってもファイアーウォールドラゴンが制限カードになったことでしょう。サイバネットコーデックで手札に加えたモンスターをリンク素材にするためには、自身の効果で特殊召喚できるモンスターか手札からリンク素材にできるモンスターを使う必要がありましたが、ファイアーウォールドラゴンをリンク召喚することができれば使えるカードの幅が広がりますね。特殊召喚できるモンスターはサイバー発族のみに制限されてしまいましたが、このデッキでは影響はほぼないです。そして言わずもがな、丸1の効果も非常に強力です。今後もサイバー発族が追加されるたびに強くなっていくデッキですので、将来戦バッチリです。この前も V ジャンプの付録でプロキシーホースが登場しましたね。そのカードもぜひ使ってみてください。最後に紹介するのはドラゴンメイドです。登場以来ずっと人気なテーマですね。特にイラストのファンが多く、この前のプロテクター投票でもドラゴンメイドのお見送りが1位になっていましたね。下級モンスターのドラゴンメイドたちは召喚特殊召喚に成功した場合に発動する効果を持ち、それを活用しながら戦っていきます。最上級モンスターのドラゴンメイドたちで一度手札に戻して再度特殊召喚することで毎ターン効果を使うことができます。後続を絶やさずに戦い続けることができますね。その他には強欲で金満な壺と金満で謙虚な壺を両方採用しています。これも後続を絶やさない戦いの後押しになっていますね。エクストラデッキはエースであるドラゴンメイドシュトラール、ドラゴンメイドハスキーのほか、天球の聖黒印も採用しているため状況に合わせて使っていきたいですね。そして一番の注目カードは先ほど名前を出したドラゴンメイドシュトラールでしょう。自分相手のスタンバイフェーズに手札墓地からレベル9以下のドラゴンメイドモンスター1体を選んで特殊召喚する効果はこのデッキと相性がバッチリです。さらに粘り強く戦うことができます。
相手の魔法、トラップ、モンスターの効果の発動を無効にし破壊して、このカードをエクストラデッキに戻し、エクストラデッキからドラゴンメイドハスキーを特殊召喚する効果ももちろん強力です。各種トラップカードや電球の聖刻印などの効果と合わせて相手に応じた妨害効果を使い分けましょう。可愛くて強いデッキが好きな人におすすめのデッキになっています。はい、というわけでタイプの違う3つのデッキを紹介してきたわけなんですが、まあね、この動画で少しでもいろんなデッキの選択肢が広がればいいかなと思います。新しいリミットレギュレーションに更新されたということで、これからもいろんなデッキを使って楽しんでいただければと思います。こんな感じで今後もいろんなデッキやカードを紹介していきますので、気になった方はぜひチャンネル登録の方よろしくお願いします。またツイッターでのシェアをしていただけると大変嬉しいです。というわけで今回の動画はここまで。また次回の動画でお会いしましょう。ターンエンド。